こんにちは、ニューヨークのカナです。この間、ブランケットで猫背、四十肩の予防になるリストラティブポーズをしましたね。今日はそれをクリアできた方たちのためにもう少し強いバージョンをやってみます。ブロックを3個用意します。ヨガブロックがない場合は、段ボールを重ねて作ることもできますし、雑誌を重ねてちょうど2つのブロックが合わさるような大きさにしてもいいです。またはタオルを固く畳んでこれぐらいの高さに作ってください。肩甲骨の下の角がちゃんとブロックに乗るように体がまっすぐになっているのを確かめて寝転びます。肩の上のところがブロックの上のところとちょうど並ぶような感じです。首の下には何もないようにして頭の方のブロックは少し高めに、顎がおでこよりも少し下がっているぐらいがちょうどいいです。腕は横に楽に広げて自分の心地いい場所を探しましょう。膝を曲げてやってみて、感じが良かったら足を伸ばします。これが楽にできる人は腕を上げてみて、肘を捕まえて頭の上に上げてみましょう。ブロックの周りを腕で囲んでいるような感じです。もしこれはちょっと苦しいという方は無理をせずに腕は元の場所に戻して楽な位置に置いてくださいね。腕を伸ばしてみます。今度はさっきと反対側に肘を入れ替えてもう一度伸ばしてみます。上腕部が硬い時や肩が苦しい時には無理をせずに元の状態に戻します。リストラティブポーズではこのようにプロップ、ヨガブロックやブランケットを使って、そして何よりも床や重力に身を任せて体をリセットしていきます。普段気がつかずにどこかに力が入りすぎたり緊張したままになっていると、それが痛みの原因になっていきます。こうしていると肩甲骨が床の側からしっかりとブロックで支えられているので、胸がよく開いて呼吸器系がたっぷりと使えます。そしてブロックから自分の呼吸がどんなふうになっているか、そのフィードバックも受けることができます。今度は腕をほどいて水泳をするように横に大きく広げてみます。ヒップの横へ持ってきたら手を合わせてまた上へ上げます。今度は反対側にまず大きく円を描きながら腕を開いてナマステ。こうしている間に肩甲骨の周りが軽いマッサージを受けることができます。自分の今日の肩の様子に合わせて決して無理はしないでくださいね。今度は顔を洗うような感じで手のひらを広げて肘を曲げます。閉じた時に小指を合わせて肘を合わせます。開く時には手のひらを中央へ向けて親指で床を触ってみましょう。どこか硬くなっていたり動きにくいところがありますか？自分の体をよく知ること、自分の体は自分で守ること、小さな気づきから始まっていきます。膝を立てて横へ気をつけて転がってから
頭を下に下げてゆっくりと体を持ち上げます。リストラティブヨガの時間は自分の体にありがとうを言ってあげる時間でもあります。がむしゃらに前へ突き進んでしまう方ほど体にありがとうを言う時間を大切にしてください。今度はブリッジの形に寝転んでかかとを膝の下に持ってきます。ブロックを仙骨の下に置きます。ウエストの下には何もありません。尾骨と仙骨がブロックに支えられている状態です。膝を曲げた状態で腰が心地よかったら足を伸ばしてください。腕は上に上げてみるか、肘で曲げるか、自分で心地いい場所を探してみましょう。お腹に手を乗せてしっかり呼吸してみましょう。このポーズでは胸が開いているだけでなく、下腹からももにかけて腸腰筋もよく伸びています。消化器系をサポートし、腰痛を予防して、また軽いうつにも効きます。このまま深呼吸10回くらいから始めて少しずつ長くしていきましょう。膝を片方ずつ曲げてヒップを持ち上げてブロックを外します。横に転がって頭を右の腕に乗せてちょっと休みましょう。背中にしっかり呼吸をしてからゆっくりと起き上がります。頭はいつも最後に静かに持ち上げます。あなたの体、大事にしてください。